板金です。地震に強い家にする家の3回目。そもそも耐震強度とは何なの？何でしょう。どこが悪いのかな。目標は震度7でも倒壊しない建物。建物にかかる力は建物自体の重さ、屋根への積雪、人や家具などの重さによる力が垂直方向にかかっています。地震時や台風時に水平方向にかかる力に耐えることができるかどうかが耐震強度を決定する大事なポイントです。建物自体の重さと人や家具などの重さ、屋根に積もった雪の重さが垂直方向ですね。このような重さ。そして風によってかかる力とか地震によってかかる力の水平方向にかかる力ですね。これに耐える力、耐えれるかどうかが耐震強度を決定するポイントということです。ではまた続きです。